の公式 YouTube チャンネルをご覧の皆様、こんにちは。 C の代表の篠崎です。今日はお客様からいただいた質問にお答えしたいと思います。2つ、まず1つ目、美容師さんの睡眠時間はどれくらいですか、という質問をいただきました。こういう質問をいただくのは、多分やっぱり美容師が非常に激務で、まあ、ブラックで、まあ、大変だというイメージがあるんだと思うんですよ。睡眠時間的にはやはり一日のこうタイムスケジュールみたいなのを書いていくと、サロンワークして家に着く時間、それから家を出る時間によって、睡眠時間がもう決まってしまうと思うんですけれど、だいたい今の、シーノの営業時間ですと、全く何もしないでそのまま自宅に帰るとしたら、9時から10時の間には家に着いてると思いますよね。それで、朝練習、朝ミーティングのシーノなので、8時にはお店に来ることになってるんですよ、ほぼ。そうするとですね、だいたい家出るのが7時、起きるのが6時って考えると、家に帰ってちょっとゆっくりしてっていうと、まあ12時から1時っていう風になると、やっぱり5時間から6時間っていう睡眠時間になってくると思うんですよ。これはでも普通の社会人も全く同じで、家帰ってすぐもう風呂入ってすぐ寝るみたいな感じでいけば、もうね8時間寝ることも可能ですし、かなと思うんですけど、篠崎個人的にはやはり最低でも6は寝たいです。できれば7寝たいって思うと、最近私はフルサロンワーカーではないですけど、やっぱり家に8時9時ぐらい10時ぐらいに帰って寝るのは12時には寝たいですね。そんで、だいたい僕が起きるのは5時半から6時の間ぐらいなので、でだいたい5時間半から6時間ぐらいの睡眠時間というふうになっていますけども、多分他のスタッフも同じじゃないかなと思いますね。やっぱり必要、人間として必要最低限の睡眠時間を確保しないと人間としてのパフォーマンスが落ちるんですよ。若い時は結構自分寝なくても大丈夫かなみたいな感じで勘違いしてるんですけど、やはり、破綻します。どこかで必ず必要最低限の睡眠時間を、取るっていうのは、やっぱり人間としてのパフォーマンスを保つのに大切なことではないかなと思います。次、みんなが使っているシャンプーが知りたいということですが、基本的にCのはお客様に売るものというか、いいと思って取ってるので、それをまあ使ってほしいということで、ほとんどのスタッフはそれを使ってると思います。まず資生堂のプロフェッショナルっていうシリーズで、まあ、サロン専売品になってるんですけども、そのシリーズを使っているか、クリームスクリームス、シムでトリートメントとして使っているクリームスクリームスを、まあ、頭から体全部使っているというスタッフが多いですね。で、僕は髪の毛はないので、クリームスクリームスで全部体も洗っていまして、うちの家族は、資生堂プロフェッショナルを使っています。やっぱりいいものをお店で売っているので、その商品をなるべくスタッフにも使ってほしいということを、まあ、伝えて、まあ、そのように実践しているスタッフがほとんどではないかなと思いますね。市販のものはほとんど使わないんではないでしょうか、という感じです。まあ、今日はこの辺で終わりにしたいと思います。今日もこれからサロンワークなんですが、今日は5月3日で、残りあと明日ですね、4日までで、5、6とCのは連休をいただいていますので、そこまで皆様にいいスタイルを提供したいと思っております。それではこの辺で失礼します。質問はコメント欄か概要欄にあるメールアドレスにお願いします。
いただいた質問はしっかり誠意を持って答えたいと思います。チャンネル登録、この辺のお店のマークをクリックしてください。最後までご視聴ありがとうございました。さようなら。